どこのシャムネコ隠れんのか。どこ食べおめえキャンプの人たちに餌もらってんじゃねえのかシャムか。いる全部いるもんだな。すげえなみんな。こっちもいるか。いるな、全部いるじゃん。電気つけてるってことはこっちもあれなのか、もしかして。やっぱやってる人いるな。ここキャンプ場でねえんだと思うな。いいんだべか。この間もやってたっけな。イベント広場ってなってんだっけな。これいねえんだいか。でもトイレみてえなのあっからな、そこは。生地のあれですね、つがいでございます。はい、はい、ごめんな。いった。はい、ごめんね。うわー、大きい。はい、ごめんな。やっぱそうか、これのこと言ってたんだ。そっか。ギアがら CVT さ変わる時のあれだ、衝撃なんだ。ガックンガックンって。そっかそっか。まあこれ文句言うようじゃなあ、人のシフトより優秀だじゃな街は見えっけど辺りは見えません。はい、
してだもんな。道路がこんなことするとここも封鎖になっからやめる場合にいいんだろうな。つらねえなはい、到着。